はい、皆さんこんにちは、アミティ先生です。今日はプロクリエイトドリームスの使い方を紹介していきたいと思います。9月にですね、ロンドンで行われたプロクリエイトドリームスの発表会に行かせていただいたんですけれども、そこから約2ヶ月もう待望のプロクリエイトドリームス、本日発売ということで、ぜひ皆さんねゲットしていただけたらと思うんですけれども、買い切りなので、もう絶対マストでゲットしてみてください。で、最初にまず皆さんに知ってほしい、アニメーションの種類っていうのが3種類あります。まずフレームアニメーション、これはですね、パラパラ漫画を作るアニメーションで、今までのプロクリエイトにも入ってたアニメーションの機能です。で、キーフレーム、これはですね、アフターエフェクトみたいな、アニメーションなんですけど、点と点をつなぐアニメーションになります。で、あとパフォーム、これがですね、プロクリエイトドリームスに新しく入った機能なんですけれども、アップルペンシルでなぞるだけで動くという、もう魔法のような機能でございます。こういうのを待ってましたという感じですよね。で、この3つのアニメーションがプロクリエイトドリームスには全部入っています。なので、これを分けながら考えていく必要があるんですけど、その辺も今日は紹介していくので、ぜひしっかり最後まで見てもらえると嬉しいです。はい、じゃあまずはじめ、ホーム画面ですね。これシアターって呼びます。最初こんな画面になってるんですけど、始めるときここプラスボタンですね。で、スライドするとここスクエアとか SNS の縦長とかもありますね。16対9でやりたかったら、ここのワイドスクリーンっていうのがいいと思います。で、今回スクリーンサイズっていうので、カラーっていうのを押して始めていきます。で、この上のところがキャンバスで、下がタイムラインになります。で、ここに5つボタンがあるんですけど、この5つがめちゃくちゃよく使えます。で、一番初め何するかっていうと、ここのプラスボタンを押して、コンテンツトラックっていうのを押してください。で、そうすると、ここのね、ちょっと見えにくいんですけど、タイムラインが出てきます。で、ここに絵を描いていくんですけど、絵を描くときは、ここのうにゅうにゅうマークですね。うにゅうにゅうマークを押して、こうやって描くと、絵が描かれて、この下のところにも反映されるというような感じになります。で、設定がここのドリーム5って今名前が書いてあるところですね。これを押すとこんな感じでいろいろ設定が出てくるんですけど、ここのプロパティのところですね、フレームっていうのがあって、ここが、フレーム24とか12とかあるんですけど、パラパラ漫画みたいな、カッカッカッカみたいな感じにしたかったら、ここ12とかですね、60とか120とかになったら、もうすごい滑らかな速い動画になっていきます。今回はちょっと分かりやすくしたいので12にしていきます。で、これで完了ボタンを押しましょう。で、まずね、イラストを動かしていきたいので、さっき言ったフレームアニメーション、キーフレームアニメーションでパフォームですね。まずフレームアニメーションのパラパラ漫画のやつから説明していきます。で、絵を描くときに、ここの線をキュッと下に引っ張ると、このフレームアニメーションが出てきます。1枚1枚のやつですね。はい、で、これバツ押すと下のタイムラインが出てきます。これを下に置いた状態だと絵が描きやすくなるので、これでちょっと簡単な絵を描いていきます。あ、ちなみにね、このブラシのところタッチするとプロクリエイトの本家のやつみたいな感じで、すっごいたくさんブラシがあります。こういうザラザラのねブラシだったりとか、普通の可愛らしいドライインクとか、私好きなんですけど、こういうペンとかもあるし、あとはここぼかしですね、ぼかしとかもあります。あとレイヤーとかもあります。これちょっと後で説明するんですけど、ほとんどプロクリエイトと変わらないぐらいの感じで描けるので、ちょっとこれで今回はドライインクっていうペンを使ってリンゴを描きます。で、スポイトなんですけど、スポイトは指で長押しするとこのスポイトマークが出てくるので、これで同じ色を取ることができます。はい、こんな感じかな。こんな感じで描けました。で、じゃあこれパラパラ漫画ね、すごい長いパラパラ漫画なので、カクカクカクのパラパラ漫画を作っていきたいんですけど、その時どうするかっていうと、ここタッチしてプラスボタンを押します。そしたら新しいのが出てきて、このまま描いていくんですけど、これを描く時オニオンスキンっていうのを表示させます。オニオンスキン、ここのタイムラインのところですね、ここ押すとオニオンスキンっていうのが出てくるんですけど、これ1個前のフレームのちょっと影みたいなのが見えるみたいな感じです。で、ここ調整して描いていくんですけど、複製させましょうか。複製させるときは長押しで複製で、もう一回複製しましょうか。
で、これ形変えていきます。ちょっとリンゴがかじられたみたいな感じなのを作っていきます。ほい。で、そうするとですね、こんな感じ見えますか？はい、再生はい、こんな感じでかじられているアニメーションですね。で、こういうのはなかなかこうキーフレームとかあのパフォームとかでは描けないんですよ。一枚一枚こういうのってね、描かなきゃいけないので、こういうのはパラパラ漫画で描きます。で、このここの何個も重なっているこの束、これをですね、グループ化したいと思います。で、このタイムラインをいじりたいときはですね、ここタイムラインの編集、タイムラインの編集のモードにします。はい。で、この状態でペンでギューってやると全部選択されるんですよ。もう一回これでギューっと選択ですね。ちょっと1個残しておきますね。これでおい長押しするとグループっていうのが出てきます。グループです。で、ポチって押すと、これがですね、1個のグループになるんですよ。こんな感じで、ちょっとこれを後ろに置いて、よいしょ、おい、そうするとこんな感じですね。はい。で、またこれどっちとも選択します。どっちとも選択するときは囲ってもう一回グループ押します。おい、そうするとこういう感じの1個の長いアニメーションになりました。で、これが1個のトラックになったんですけど、これをじゃあ全体的に動かしていきたいと思います。こっちからこっちに動くっていうのをやります。そういう時、どっかのポイントからどっかのポイントに移動するよっていう時は、キーフレームとかパフォームの方がいいんですね。キーフレームからまず先に説明していきます。で、位置を変えたい時は一番最初のところまで持っていって、このここのボタンをタッチで、移動と拡大縮小を押します。で、この時点でじゃあこの辺に来ておいてくださいと、指示します。で、スライドさせて、ここがかじられるぐらいの時、ここに持っていきました。今インジケーターここにあります。ここで真ん中に来てほしいので、キーフレームを打って、ポチって打って、で、こっちに来てください、ちょうど真ん中に来てくださいっていう指示を出します。そしたら今こことここにキーフレームが打たれてるんですね。で、この間をこうやってスライドしてきてくれます。再生させます。はい、こんな感じ。次、回転も入れていきましょう。ここのキーフレームのところをタッチするといろいろ項目が出てくるんですけど、じゃあこの真ん中に来た時にくるっと1回転してほしいみたいな指示を出します。ここでじゃあ360度回転させてくださいと指示を打ちました。そうすると、いきます、再生。はい、かわいいでしょ、こんな感じです。ちなみにこのグループのところ開くと絵が出てきたりとか、あとはここもタッチできるし、下のこれもタッチできますね。このキーフレームのバーもタッチできて、これで、イージングですね、イーズイン、イーズアウト、動きが滑らかになったりするんですけど、例えばイーズアウトとかにすると、あ、こんな感じでさっと出てきてゆっくり止まる、さっと出てきてゆっくり止まるみたいなことができますね。はい、これがですね、フレームアニメーションとキーフレームのアニメーションです。じゃあ次、パフォームいきます。新しいキャンバス出して、コンテンツトラックを出しました。で、ここですね、ここでちょっと同じように書きます。
で、ここからパフォームなんですけど、パフォームはこれ、パフォームマークがこれでございますね。で、今言ったフレームとキーフレームのことはちょっと一回ですね、忘れてもらっても新しい概念なので、もうアップルペンシルで動かしちゃうっていう感じなので、一回やってみますね。ここ押します。で、そしたらこれ今レコードボタンになってます。レコードボタンで、もうアップルペンシルでなぞると動きを作っていくので、いっちゃいますね。これでえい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 ってやると、ここ下が動いてるの分かりますかね。これレコードしてくれてます。止めます。はい、そうすると今すっごいたくさんねキーフレームが打たれてますね。よいしょよいしょ。はい、こんな感じで分かりますか。こうアップルペンシルでなぞったところを今こうリピートしてくれてます。で、これちょっと長いので切ります。切るときはタッチして編集ですね。で、分割っていうのがあるので、これ押して後ろのやつはもう切っちゃいます。はい。で、これ動きだけじゃないんですね、いろいろあります。ちょっともう一回パフォームボタン押してからタッチして、あといろいろあります。フィルターもありますね。フィルター行ってみましょう。で、この中に HSB っていうのがあるんですけど、これ押します。で、ここねスライドするんですけど、これ録画しながら色を変えます。いきます。よいしょ。最後までいきます。はい、いきました。で、停止ボタンを押します。再生させます。はい、そうすると色がね、アップルペンシルの動きに合わせてこうやって色も変わります。動きと色が変わりました。もう一個いきます。タッチしてフィルターで、ぼかしいきましょうか。ぼかしもあります。これもね、プロクリエイトを使ってる人だったらよくわかると思います。ぼかします。ぼかす、戻す、ぼかす、戻す。はい、そしたらこんな感じでアップルペンシルの動きに合わせてぼかしを入れてくれますね。これがすごいの。もうキーフレームとかやらなくても勝手にこういうのをやってくれてしまうんですね。これがパフォームのいいところです。ちょっとね、扱いが難しいかもしれないんですけど、やってたら慣れるので、このボタンを押したら始まります。で、終わったら止めるっていうのを必ずやってください。じゃあちょっとこのパフォーム使って1個作ってみます。はい。で、この数字のとこですね、さっきオニオンスキンいじったところなんですけど、ここタッチすると背景色っていうのは変えれるので、ちょっと今回はダークカラーでいきます。で、サイズ変形します。移動をして、で、ここのね、ここを押すと、ここ見えるかな、これで回転できます。回転して小さくして、そうですね、最初この辺で、レイヤー開けます。ここ押してちょっとプラスしてレイヤー追加します。ソフトブラシにしようかな。できました。で、そしたらパフォーム使っていくんですけど、パフォームボタンを押してアンカーポイントっていうのを調整します。ここのところ点を押してアンカーを編集っていうのがあるんですけど、このお化けをですね、くるくる回転させたいんですね。で、真ん中にアンカーポイントを置きます。この辺かな、この辺で置きます。で、この状態で回転させる。ほい、再生させます。停止ボタン。はい、わかりますか。はい、こんな感じで可愛いのが作れます。で、ちょっとこれもカットします。分割でカットで削除ですね。これね、後からちょっとキーフレームこうギュッてやると移動できたりするので、で、再生してみます。で、これ再生するときなんですけど、こうズームしているここの幅だけ再生されます。ここの幅だけね。なんで、例えばここをめちゃくちゃズームしたら、ここの幅だけしか再生されないです。なので、もうここだけピンポイントで何回も繰り返してみたいというときは、これをめっちゃズームすると何回も何回もそこを再生してくれます。
色も変えておきましょうか。さっきと同じです。パフォームを押して、ここタッチ、フィルター、HSB ですね。これでちょっとだけ色を変えたりして、はい。そうするとね、こんな感じで色が変わった感じに見えます。はい。で、そしたら今これね、1匹だけ動いてると思うんですけど、2匹同じのを追加したいと思います。その時は1回このタイムラインの編集ボタンを押して、こいつ自体をタッチします。これを複製ですね。そうすると同じものがですね、これ後ろにくっついてるんですね。わかりますか？ここから同じものがくっついてるので、これを上に持っていきます。でそうするとこうずれて再生されるんですよ。はい、ここから、ちょっとイマイチかな。ちょっとだけずらす感じがいいかな。あ、こんな感じでいいんじゃないですか。こんな感じでいいんじゃないですか。じゃあちょっとこれを短くして、これも短くしましょう。はい。でこれ2つとも選択します。2つとも選択、グル選択、2つ選択で1個にまとめます。タッチ、グループ、さっきと一緒です。グループ。そしたらこの2個のあのお化けちゃんがですね、1個のフレームになりました。でこれグループのところをタッチするとまだ2個あるんですね。こうちゃんと中に埋まってるんですけど、見た目はこう1個のタイムラインになるので見やすくなるかなと思います。でこれにさらにパフォームをかけましょうか。このグループ化されたものに対してパフォームをかけていきましょう。じゃあだんだんこう大きくなっていくっていうのをやりましょうか。パフォーム一回解除して、で先にセットポイントですね、一番最初のサイズ感を決めておきます。小さくします。ここまで来てだんだん大きくなっていくっていうのをやりますね。はい、これでじゃあここを押します。でここですね、これでだんだん大きくなっていくのでいきますよ。ちょっとずつね、あ、大きくなってきた。あー、ここからいくか、ここからいけるのかな、ここから、あ、来た。はい、よし、ぼかしも入れます。ぼかし、タッチしてぼかし、いきます。最初はゼロよ。これ最後の方だけボケるっていうのやりたい。はい、こっから来た。うわー、はい、いいんじゃないですか。再生させます。いい感じじゃないですか。どうですか。でこれ4本指で大きくなります。はい、どうでしょうか皆さん。これがプロクリエイトドリームスでございます。やっぱね、最後のこのパフォームの機能をうまく使いこなせるようになると、こういう感じでね、もうアップルペンシルでぐるぐるやるだけで簡単な、エフェクトみたいなのがかけれたりするので、フレームアニメーションとキーフレームも覚えておいて損はないと思うので、それプラスパフォームっていうのを使いこなしてもらえればいいんじゃないかなと思います。はい、どうでしょうか皆さんね、ぜひ今日から使えるのでやってみてください。ということで最後ちょっとお知らせなんですけれども、現在クラウドファンディングをやっておりまして、 iPad Mate Studio 東京を4月開校に向けて今頑張って作っております。で今資金調達が500万ぐらい超えまして、もう支援していただいた皆さんありがとうございます。今回ね、クラウドファンディングのリターンで新しく限定チュートリアルっていうのを追加しました。このプロクリエイトドリームスのもっとコミット使い方のチュートリアルだったりとか、あと顔の描き方とかのチュートリアル、もう本当にこれプロ向けですね。今まで出したことないチュートリアルなんですけど、ここのクラウドファンディングのリターンの中に入れました。で、これ購入してくださったらですね、この、iPad Mate Studio の支援にもなるということで、ぜひ皆さんね、もっともっと使いこなしたいという方は、このチュートリアル買っていただければ、このドリームスめっちゃ使えるようになると思いますので、ぜひチェックしてもらえると嬉しいです。はい、ということで今日はこんな感じでプロクリエイトドリームスの使い方でした。またね、ちょいちょい出していきたいと思いますので、皆さん楽しみにしておいてください。はい、ということで今日は以上です。バイバーイ。